こんにちは。インターン生の井平です。最終回の第7回は、アイドルマスターが私に与えた影響と、それに関連した夢についてお話ししたいと思います。今回は、アイドルマスターの内容よりも、私事の内容が多いので、とても深い話になると思いますが、どうぞお付き合いください。高校1年生の時にアイドルマスターに出会って、4年以上、プロデューサーとしてアイドルマスターを見守ってきました。出会った当初はアイドルマスターの楽曲に惚れ込んでハマりました。そのまま高校時代はゲームプレイヤーやファンとしてアイドルマスターを応援していました。しかし大学生になり、だんだんとアイドルマスターが単に好きなだけでなく、憧れの存在へと変わっていきました。その時、私もアイドルマスターのキャラクターたちみたいに輝いてみたいと思うようになりました。そこで、私の中で大きな夢ができました。それはアイドルマスターみたいにキャラクターたちが輝けるようなコンテンツを作りたいということです。辛い時や悲しい時に励ましてくれた楽曲やとても感動するゲーム内での MV、前向きな夢を持つたくさんのアイドルたち、私はアイドルマスターの世界の外で励まされているだけでなく、中の世界で輝かしい景色を見てみたいなと思いました。また、昔から二次元の女の子のキャラがとても好きだったので、小学生の頃からそのような世界を妄想する癖があり、今もこのような世界があったらいいなって考える時があります。それを現実にしてみたいなと考えました。もちろん、まだ技術も経験もほとんどないので、これから夢に向かって勉強していくつもりです。夢といっても自分の思い描いた世界を描ければいいので、趣味程度に楽しもうと考えています。私は大学生で楽曲を学んだり、ゲームを作るような学校には通っていないので、ほとんどの人に厳しいと言われると思いますが、できる限り頑張りたいと思います。もし夢が叶う時が来れば、YouTube などに投稿とかもしたいと考えております。キャラクターボイスも自分でつけてみたいです。叶うのが難しい夢ほどワクワクしますよね。人生は一度きりなので、若い今のうちから夢に向かって猛突進して頑張ります。皆さんも大きな夢を持っていると人生がとても楽しくなると思います。私も大きな夢を見つけた今の人生がとても楽しいです。今回でアイドルマスターについてのお話も最終回です。今まで他の人にアイドルマスターの話をここまで深くすることがなかったので、とても新鮮でした。また、この記事をきっかけに改めて調べてみて、初めて知った情報もあったので、とても良かったです。ここまで、計7回、私のお話を聞いてくださり、ありがとうございました。最終回は、今までに誰にも話してこなかった、大きい夢を語ってしまってかなり恥ずかしいですが、言ったからには必ず叶えてみせます。これからも、プロデューサーとして、アイドルマスターを応援し続けます。今まで読んでくださり、ありがとうございました。このチャンネルが良かったら、チャンネル登録といいねをお願いします。ご視聴ありがとうございました。